12月にタイにパタヤで撮ってきました。初めてだったんですけど、ご飯がすごいパクチーとかが好きだったので辛いものも多くて楽しかったです。今回は私の一人旅に密着したっていう、なんか新しい感じのコンセプトなんですけど、空港から旅行中だったり、旅行先でプールで遊んだりマッサージ受けたりっていうのを全部覗き見してるような感覚で密着してもらえるような作品になってます。初めてあの DVD の中でお酒を飲みながら酔っ払いながら撮影したんですよ。本当にほろ酔いで顔も赤くなっててテンションがやばくなってると思うんですけど、海の夕焼けにあの照らされながらひらひらと衣装をしながらちょっと脱ぐっていうシーンがあるんですけど、セクシーな感じで撮ってもらってます。夏、そうですね、トレーニングもやってるんですけど、割と食事制限してて、はい、ちょっと絞り切っていつでも脱げるっていう状態にしたいです。自信を持って水着で道を歩けるぐらいに今日の水着は、スタイリストさんが生地から手作りでやっていただいて、他にもいっぱい桜もとかあの金魚鉢とかがあったんですでもちょっと一番胸が綺麗に見えたのがこれだったので、パイナップルビキニにしました。